ところですかね。はい、いっぱい買いましたね。はい、しまった。はい、こんにちは。今日は一人ソロキャンプ、インてんこ盛りということで、これからスーパーで買い物をしまして、てんこ盛りというところに向かっていきたいと思います。テントとかタープをね張って車中泊したいと思います。いやー、今日暑くてね、とってもちょっと慣れない運転と、そして頭の中がこうパニックになってね、すごいめちゃめちゃ緊張してるんですけど、いやーどうですかね。いやー、とりあえず、向かっていきたいと思います。いやなんですけど、さあ、行きたいと思います。とりあえず1回は練習したんだよね。ではレッツゴー。ただいまね、岐阜方面の方に走っております。まず着きましたら受付済ませて、それから、もうねてんこ盛りさんの場合電話予約であらかじめねもう場所も決まってるんですよ。だから急いで行っても時間12時30分以降が、確か受付13時ですか。今ちょうど、12時50分ぐらいなので、まあちょうどいい感じで着くかなと思ってますが、めっちゃ緊張してますね。でこれから行くところはね、釣りもできたり、散策ができたりということで、キャンプをし慣れない方もね、とっても楽しめれる空間になっているそうなのでね、はい、まずは設営をして、それからいろいろね、日が落ちるまではね、いろんなとこ散策したいなと思っております。はい、ただいま受付済ましてきました。時計回りでいく。15番。はい。
ほどいたオートキャンプ場の方です。その反対側に今歩いてきてます。わあ、いいですね。山と、ああ、いいですね。いいですね。はい、ただいまてんこ盛り、キャンプ場に、オートキャンプ場にいます。今日お昼にチェックインしまして、タープ張って、でちょっと釣り場のとこちょっと散策したりしてね。今ちょっとうるさいのはお向かいさんバーベキューですね。なんかさっきからねうろうろしてるんですよね。この焼き鳥狙ってるね。まだ火は落ちてないですね。もう晩酌しながらゆっくり食べてます。はい。はい、コインシャワー入ってみました。こうやってね、コインを入れて、で、中はこんな感じですね。はい、綺麗ですね。はい。では、今からシャワーを浴びていきたいと思います。